オートミール蒸しパンを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はオートミール蒸しパンを作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、電子レンジで簡単に作れるオートミール蒸しパンを3種類作っていきたいと思います。味付けは紅茶味、抹茶味、いちご味、この3つをご紹介していきたいと思います。それぞれね、作り方がちょっとずつ違いますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまず紅茶味の材料からご紹介します。材料はこちらです。オートミール、牛乳、ヨーグルト、卵、ベーキングパウダー、ラカント S、紅茶のティーバッグ。紅茶味はこちらの材料で作っていきます。お砂糖に関しましてはラカントを使用していきます。白砂糖とかグラニュー糖、きび砂糖などね、お好みの糖類を使って作ってみてください。そしてここにですね、プラスヨーグルトを加えていきます。ヨーグルトを加えることでとてもふわっとした美味しい仕上がりになります。そして今回使うオートミールなんですが、こちらちょっとね、粉々になっているクイックオートミールというものを使っていきます。続いて抹茶味の材料をご紹介します。材料はこちらです。オートミール、豆乳、ヨーグルト、卵、ベーキングパウダー、ラカント S、抹茶パウダー、ゆで小豆。抹茶味はこちらの材料で作っていきます。抹茶味はですね、紅茶味のものと違って抹茶パウダーと、あとはね、ゆで小豆を使っていきたいと思います。こちらのゆで小豆はね、お好みで OK です。もしね、小豆が苦手な方はこちらは省いていただいて OK です。それでは続いていちご味の材料をご紹介します。材料はこちらです。オートミール、お水、ヨーグルト、卵、ベーキングパウダー、ラカント S、いちご味はこちらの材料で作っていきます。今回このいちご味には冷凍のいちごを使っていきます。それでは早速こちらの材料で作っていきます。それではまずはじめに紅茶味から作っていきます。まずね、紅茶のティーバッグ、今回はアールグレーを使用していきます。こちらはお好みの紅茶の茶葉を使ってください。こちらの紅茶の茶葉を牛乳の中に入れます。そして軽く混ぜましょう。軽く混ぜたらこちらを電子レンジ 600W で30秒加熱します。はい、30秒加熱しました。そうしましたらもう一度よく混ぜてください。このように茶葉を牛乳に入れて温めていただくと、よりね、紅茶の香りを楽しんでいただけます。はい、これで OK です。では続いてね、耐熱のボウルまたはタッパーを用意してください。今回私はですね、450ml の耐熱のボウルを使っていきます。こちらにまずオートミールです。オートミールはね、このまま使っていただいてもいいですし、あとはより滑らかな仕上がりにしたい場合はミキサーとかね、そういったもので粉砕してから使うようにしてください。クイックオーツの場合はね、結構粉々になってるので、このまま使っていただいてもいいかなと思います。ただちょっとね、ロードオーツとかちょっとゴツゴツしたオートミールの場合は粉砕していただいた方がね、いいかなと思います。そうしましたらここに先ほど温めた牛乳と、あとは紅茶の茶葉を入れます。茶葉もね、そのまま入れてください。そして一度こちらを混ぜましょう。混ぜたらね、一度このまま1分置いてオートミールをふやかします。はい、1分経ちました。そしたらね、もう一度よく混ぜます。これで少しね、オートミールを粉々にするイメージですね。だんだんね、ねっとりとしてきます。はい、こんな感じです。このぐらいぽってりとした生地感になれば OK です。そしたらここにラカントを加えます。そして混ぜましょう。この甘さはね、お好みで調整してください。はい、そしてシャリッという感じがなくなったら、ここにヨーグルトを加えます。そして混ぜましょう。そして続いてここに卵を加えます。そのまま割り入れちゃって OK です。そして混ぜましょう。このようにね、材料を加えたらその都度よく混ぜるようにしてください。そうすることでね、混ぜムラを防ぐことができます。はい、OK です。それでは最後にベーキングパウダーを加えます。ベーキングパウダーはね、水分に反応するので一番最後に入れるようにしてください。そして混ぜましょう。はい、このようによく混ぜてください。今ね、ちょっと周りの縁の部分にもね、生地がついちゃってるので、こちらを一度ね、ヘラなどを使って落としてください。はい、それではここにふんわりラップをしてください。そしてね、表面を 2,3 箇所ようじで穴を開けます。ここがね、空気の出入り口になります。それではこちらを電子レンジ 600W で4分加熱します。
はい、4分加熱しました。今回私はね、4分加熱したんですけれども、こちらの加熱時間は調整してください。今ね、すごく熱い状態なので、やけどしないようにだけ十分に注意してください。そしたらラップを外します。この時もね、蒸気が出てくるので、やけどしないように注意してください。そしたらね、このままちょっと1分ほど置いてください。そうするとね、取り出しやすくなります。はい、今ね、1分経ちました。そうするとね、このように周りに隙間が出てきます。それではこちらに裏返します。よいしょ。蒸しパンが下に落ちたので開けます。はい、こんな感じでふわふわに仕上がってます。もしね、外れにくい時は竹串などでね、周りを剥がしてやってみてください。そしたらこちらね、このまま召し上がっていただいてもいいんですけれども、ちょっと今まだ熱々なので一旦冷まします。こちらをラップでくるみます。はい。で、これで粗熱を取ります。紅茶味はこれで OK です。それでは続いて抹茶味を作っていきます。抹茶味はですね、まずこちらの抹茶パウダーを豆乳に溶かしていきます。まず器に抹茶パウダーです。そして豆乳をほんの少し加えます。一度に入れるとね、ダマになりやすいので注意してください。これをよく混ぜましょう。はい、OK です。このくらい馴染んだらまた少し加えます。このようにね、ちょっとずつ入れて豆乳に溶かしてください。また最後加えます。そして混ぜましょう。はい、抹茶はこれで OK です。このようにしていただくとダマになりにくくなります。それでは使う容器の中にオートミールを加えます。そして豆乳と抹茶を加えます。そしてこちらをよく混ぜましょう。そうしましたらこちらを1分置いてオートミールをふやかします。はい、1分経ちました。そしたらもう一度よく混ぜましょう。このようにね、とろみがつけば OK です。ここにラカントを加えます。そしてよく混ぜましょう。はい、でよく混ざったらここにヨーグルトを加えます。そして混ぜます。続いてここに卵割り入れます。そしてよく混ぜましょう。よく混ざったらこちらにはね、ゆで小豆を入れていきます。そして混ぜましょう。このね、小豆の量はお好みで OK です。そして最後にベーキングパウダーを加えます。そして混ぜましょう。はい、OK です。ではこちらもね、周りについた部分を取ります。周りを取ったらここにラップをします。表面に3箇所穴を開けましょう。はい、OK です。それではこちらを電子レンジ 600W で4分加熱します。はい、4分加熱しました。そしたらね、こちらもやけどしないようにラップを取り外しましょう。はい、こんな感じでふわふわに仕上がってます。ではこのまま1分粗熱を取ります。はい、1分経ちました。それではこちらもラップの上に取り出します。では裏返します。よいしょ。ちょっとね、振ってください。落ちました。では開けます。よいしょ。抹茶味はこんな感じに仕上がりました。ではこちらもラップでくるんで、そして粗熱を取ります。それでは続いていちご味を作っていきます。まずね、こちらの冷凍いちごを解凍させましょう。このままラップをかけずに電子レンジ 600W で1分30秒加熱します。はい、1分30秒加熱しました。そしたらね、これをスプーンやまたはフォークで潰していきます。この時にこういった泡々が出た時はこちらは取り除いてください。はい、OK です。いちごはこのように潰しましょう。それではね、こちらも蒸しパンを作る容器にまずオートミール、そして潰したいちごを加えます。そしてこちらをよく混ぜましょう。はい、このように混ぜました。そしたらここにお水を加えます。そして混ぜます。はい、このように混ぜてください。そしたらこちらも同じように1分置いてオートミールをふやかします。はい、1分経ちました。ここにラカントを加えます。そしてよく混ぜましょう。では続いてここにヨーグルトを加えます。そして混ぜます。はい、そして続いて卵割り入れます。こちらをよく混ぜましょう。はい、OK です。それでは最後ベーキングパウダーを加えます。そして混ぜましょう。
はい、OK です。それではここにふわっとラップをして、そしてね、3箇所に穴を開けます。ではこちらを電子レンジ 600W で4分加熱します。はい、今ね4分加熱しました。ではラップを外します。よいしょ。こんな感じで仕上がってます。ではこちらも1分ほど粗熱を取ります。はい、1分経ちました。そしたらこちらも裏返します。よいしょ。じゃじゃーん。はい、こちらもふわふわに仕上がりました。いちご味はこれで OK です。ではこちらもラップに包んで粗熱を取ります。はい、これでオートミール蒸しパンの完成です。こんな感じに仕上がりました。こちらが紅茶味、そしてこちらが抹茶味、そしてこちらがいちご味です。どれもねふわふわに仕上がりました。そして断面はこんな感じでとてもふわふわに仕上がってます。こちらが抹茶味、そしてこちらがいちご味です。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では手づかみで失礼します。じゃあ最初にね紅茶味からいただきたいと思います。いただきます。美味しい。紅茶の香りが口の中に広がってすごく美味しいです。そしてねふわふわです。では続いて抹茶味いただきます。抹茶はねこのゆで小豆とすごく合いますね。美味しい。そしてね抹茶の味わいも濃厚でとても美味しく仕上がってます。それでは最後いちご味もいただきます。いちごはですねいちごの甘酸っぱい感じが加わってとても美味しく仕上がってます。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のオートミール蒸しパンのポイントです。まず今回は紅茶味、抹茶味、いちご味を作りました。どれもね美味しいのでお好みのものを作ってみてください。そして作る時のポイントです。作る時はですねまずオートミールを水分系の材料で1分ほどふやかしてください。そうするとオートミールが柔らかくなってとても馴染みが良くなります。オートミールはですねふやかすとだんだんねっとりしてきますので、それまでねきちんとふやかすようにしてください。今回私はですねクイックオートミールといってちょっと細かめのオートミールを使いました。こちらはお好みのものを使っていただいて OK なんですけれども、細かめのものを使っていただくとよりね蒸しパンの食感に近づけるかなと思います。ただオートミールのねプチプチっとした食感を楽しみたい方はそういったものを使っていただくといいかなと思います。あるいはより滑らかで蒸しパンの食感に近づけたいという場合はミキサーなどを使って細かくしていただくといいかなと思います。そしてあとはねもう材料を混ぜてチンするだけなんですけれども、材料はですね必ず一つずつ加えてその都度よく混ぜるようにしてください。そうすることで混ぜムラもなくとても綺麗に仕上がります。そしてどれもね共通なんですけれども、ベーキングパウダーは必ず最後に入れるようにしてください。というのもですねベーキングパウダーは水分系に反応するので、最初に入れてしまうとねだんだんベーキングパウダーの効力がなくなってきてしまいます。なので一番最後に加えてその後すぐレンチンするようにしてください。そして電子レンジの加熱時間に関してなんですけれども、こちらは使う容器とかあとは電子レンジの種類によって変わる場合があります。なので様子を見ながら加熱時間は調整してください。かつですねたまに容器の関係で吹きこぼれてしまう時があります。なので加熱最中はね時々様子を見ながら加熱していただけたらと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ふわふわでとても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はオートミール蒸しパンを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。